バカにしてる人よりもバカにされてる人の方が実は裕福な図だよね。この人生って面白いけど。セミナーって役に立ちますか？これ気をつけた方がいいですね。セミナー役に立つセミナーと役に立たないセミナーがありますので、本当に役に立たないセミナーは何か売りつけられるみたいなね。基本的にいいサービスというものはサブスクで売られますので、なんかよくわかんないですよ。何十万円を一括でみたいなね。そういう人いるじゃん。なんか最近ね、話題になってるじゃん。そういう売り方は絶対にしませんので、だってネットフリックスが何十万円で売ってきたらいい商品だと思いますよ。思わないでしょ。毎月、じゃあ、見せますと。で、面白くないんだったらいつでもやめてくださいとか、そういう売り方するんですよ。だから、なんか、いいセミナーがいいセミナーじゃないというよりは、いい商品とかいいサービスというものは、お金の取り方で皆さん判断した方がいいですよ。竹花公式で本チャンネル、インスタ、TikTok でも毎日豆知識配信。